順番を入れ替えまして、このメンツ行きましょうか。さあ、それではラウンド6ですね。はい、ラウンド6。いやー、行ってるな。第1問、レベル1からいきましょう。これ、なんという？あ、ひらがな5文字で答えてください。はいはいはい。あ、オッケーオッケー。ひらがなね。ひらがな5文字です。ひらがな5文字。はい、真ん中だよ。真ん中。真ん中のやつだね。こういうのね、そんな。2文字目だから。3文字目ですよね。日本教育の問題じゃないの、ちょっと。いやでも1問目からちょいマニアックと、マニアックってことじゃないけど、まあ、まあまあまあ、でもこれは逆に小学生とかの方が分かるんじゃない。そうだね、確かにね、うん、忘れてるっていうパターン。逆にもう遠い記憶すぎるっていうパターン。分かる分かる分かる。俺それ便箋感なんだけど。便箋感そんな遠くねえだろ。そうかなじゃないよ。それではこれなんという北極星。正解。空気でないね。これテキストなのお前。なんかこれ教科書だからテキストで吐きました。やっぱそういうのあるな。教えて貼りました。すごい凛々しい空が来たからめっちゃびっくりしたね。びっくりした。はい、それではレベル2いきましょう。そう、ここはずっとレベル2で引っかかってるから。あるんだよどっかに。これなんという？カタカナ5文字で答えてました。あ、はい、あ好きだな、これ。あ、そうなの。ゴリラ好きって言ったっけ。俺は大好き。リュウエン。俺大好きです。あ、そうか。こいつ言ってくるよな、お前。なんかお前そうだ、これ作ったみたいな話もなんか昔聞いたことあるんだ。そういう時々作ってる。あ、言ってたね。意外と簡単だよ。そうよ。いや、そう、まあ、そう、ね、意外と簡単だって入れるだけだ。材料がね、何でもいいもん、正直。入れるだけですね。あ、そうなの。正直中でオリーブオイルとニンニクとか、そう、それで、あとはなんか、煮込むだけです。まあ、肉とかキノコとか、あ、でもタコでもエビでも。オイル煮だから、鍋の代わり、出汁の代わりにオイル使ってるだけ。そう、そんだけでした。簡単じゃん。めっちゃ簡単だよ。全然簡単だよ。だし美味しいし。大丈夫だよな。怖え。チャーハンとか関係ないやついない。これ。そんなわけないだろ。後ろの背景じゃ何なのってなるよ。あれはベトベトの魚5文字で思いついたらこれしかなかったみたいな。大丈夫だよね。チャーハン油ベトベトだね。この料理なんという？アヒージョ正解です。いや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 、完璧ですね。おめでとうございます。超えたよ、キモ。もめだ。大丈夫でしょ。キモでは第3問レベル3いきましょう。このあたりからね。はい、この歴史上の人物。なかよ。うわ、カタカナ5文字で答えよ。カタカナ？カタカナ？あ、え？は？あ、オッケーオッケー。あ、はいはい。最初と最後は出てますね。あ、なるほど。あ、そういうこと。わかるわかるわかる。え？歴史に出てくる人が思ったじゃねえか。だいぶ無理やり。そういうことか。嘘でしょ。俺すごい屋敷出てこない。落ち着いて落ち着いて落ち着いてくださいよ。絶対知ってる。これは知ってますよ。絶対聞いたことある。そうだね、読んだ方がいいと思う。これイングランドの著名な劇作家、マクベス、ロミオとジュリエット、オセロなど多数の傑作を残した劇作家ですね。ウィリアム・シンフォギアしか出てこない。なんでだよ。なんでだよ。言ったんだよ。いいよ、パチンコから離れろよ。パチンコ使ってめえ。シンフォギアはその一文字足りねえんだよ。劇場聞きたいとこだよ、お前。足りてねえ。そうちょっとあれよ。シンフォギアだと夏書くものがなくなっちゃうから、その。そう絶対違うから。あ、あれか、よかった、出てきた。おお、あれだあれだ、勝ったぞお前ら。シンフォギアに打ち勝った。危ない危ない、頑張った。この歴史上の人物、カタカナ5文字で答えよ。ウィリアム、シェイクスピア。正解。やがった、気持ち悪い、この正解です。シェイクスピア。中央に置くなよ。なんかきしょいな。シェイクスピア、シェイクスピア正解です。おめでとうございます。よし、よかった。レベル4。はい、この略称5文字に入るアルファベット5文字を答えよ。いや、なんか怖い。SSD とは何の略でしょうか。え、1文字目の S は何でしょう。
うわ俺場所変わんなきゃよかった。気持ちめっちゃお泣くじゃないかこれ。祭り。うわ。結構これわかる場合じゃない。うわ最悪。これわかる。これ5文字全部わかるこれ俺。わかんない。HDD と異なりデータ記録半導体で行っているため、あの軽音静音などのメリットがあるあの記憶媒体の一つですね。やばい HDD しかわからない。これわかる俺。さあポンちゃん早かった。いやそりゃそうだろ。あんなのだってお前 S 書いて指名じゃねえかお前。いやまあせめてもの救いはその俺以外全員分かってるわけではなさそうということだね。一人で間違えると嫌な感じですよね。いやー本当にさっきのドラウンドめっちゃホッとしたもんね、見たときに。あーよかったって俺だけじゃなかったなってもう一人いたわっていやー役満恥ずかしかったよ俺。嫌だろうな。俺ら二人だけの責任だったもんなあそこは。そうだよ絶対落としたらダメだと思うもんね。わかんないなるんで。この略称最初の一文字アルファベット5文字で答えよ。そうイットステートダイブ残念。トリッドかこれ残念。 TT 以上違うから、ね、ソリッドです。ソリッドか。ソリッドなの。はあ。ソリッドステートドライブが正解です。残念。そうなの。なんか言われたらそう な, なるほど。そうイットになっちゃいましたね。バイゼルさん正解ですね。おおバイゼル当たってんじゃん。いやまあ母音のどれかじゃないかっていう、ね。正直。よく当てたなお前それで。いやー過半数当たっただけでも大したもんなんだろうな。すごいね、これ3も当たる、3個当たるんだ。いやバイザー当たったのすげえな、めっちゃびっくりした俺。すごいね、王出るんだみたいな。なった。はい、ということで順番どうします？まだ変えますか？これどうしようか。まだ問題は全然ここまで来たら変わってもどこに行っても変わらん気がしてきた。割とポンチョ安定してきた感じあるから。どうぞ1番目誰か行く？安定してきた感じ。じゃあ僕行きまーす。ちょっと今のソリッドもったいなかった感じあるから。そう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 。さあではこの順番でよろしいですか？はい。さあそれではレベル1行きましょう。はいはい。この大ヒットコミックスの題名5文字で答えよ。まああれでしょ。あ違った。あっ おっとおっと、めっちゃ簡単じゃないか俺。めちゃめちゃ簡単じゃねえか。まあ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 。うん。まあまあまあ。一番目か。いやまあ書けるけど全然。いや。一瞬ヒヤッとしたな。一番目に入らなくてよかった俺。ちょっと俺バイヤー怪しかった。レベル1にしてはちょっとカロリー多いな。いやまあいやまあ A 全然 A けど俺は。うん。全然書ける書ける。しちゃえるでしょ。うん。いや全然全然問題ないです。あー楽、あー気楽、あー気楽。いいなあいつ。お前はやばいんだ。なんかくっそゴイラとなんか変わってここに来て焦らしたかったのちょっとね。まあまあバイザーが2番手ならね。まあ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 。この大ヒットコミックス題名を答えよ。進撃の巨人正解。はいはい、お見事です。よかった2番目じゃなくて。劇だけ異常にむずいけど、まあまあ俺だけその白の密集率がすごいんで。そうなんだよ、俺ピクセル補足したんだよちょっと。これはスペースいるなって。あのヘロヘロとした脳腹立つな。最後のなんだよ。せめて綺麗に描けよもうちょっとお前。レベルに行きましょう。この空白5文字に入る漢字、うん、5文字で答えなさい。全員漢字。あ、何これ？ん？下のラインですね。ああ、はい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 。なんとか長官の任命です。え？山本伊佐六長官じゃないの？違うでしょ。あ、違うの？司令長官だった。どういうことだよそれ。何だからこう、はい、やってくださいって言われるのか。何代目山本伊佐六みたいな印象だ。襲名。これは、まあ、これはちょっとこう、そういうことか。ね、復讐みたいなところもありますよね。俺はあれを書けばいいのかな、多分。普通にわかんないんだけど。どういうことだって？普通に。普通にって何？あ、そういうこと？そういうこと？だって。あ、わかったわかったわかった。全然わかったわ。うん。なんだよ。
全然そっち、そういう後半の方がなんなら簡単説まであるというか、うん、マジか、まあまあ、そうだね。この空白5文字に入る漢字を答えなさい。最高裁判所長官が2名、世界だったか、そうだって書いてあるもん、裁判所ってお前らです。いやまんま気づかなかったですね。そうなんだ。もうもろもろ出てる。めっちゃ書いてますね。はい、それではレベル3、この地名、都市の名前をカタカナ5文字で答えよ。あれ外国か、海外か、海外もしかして、どこだどこだこれ。オーストラリアの首都です。あ、首都ね。あーあ、あーっと待ってよ、シドニーとメルボールンしか知らねえよ。えっとねカタカナ5文字です。オーストラリアの首都だよね。オーストラリアの首都です。いやでもありがたいよ、よかった、シドニーとメルボルンが逆に書いてあって助かったわ。え、マジで。いや一瞬ね、まずあれメルボルンだっけって思ったから消せた、よかった。いや俺もメルボルンだと思った。じゃあ大丈夫。ちょっと待って、後ろ、そうだよね、大丈夫か。あのお前今んとこまだ一問落としてないだろ。頼むぞお前。やばいか。いや知らんじゃん。知らんね。いやでも知ってるんじゃない、さすがに。でもなんか割とさ出たじゃない、オーストラリアの首都がシドニーでもメルボルンでもないみたいな。そうだよな。じゃあ何も思わせてみたいな。だからそれこそアメリカの首都ニューヨークって間違いがちだけど実際はみたいなノリでよく出るじゃん、クイズとかでも出るね。そうなんです。聞き覚えはあるはずよ。だからこの地名カタカナ5文字で答えよ。キャベベ。残念。キャベベ。キャベベ。キャベベとは。惜しいね。三五。キャンベラだっけ。キャンベラですね、正解。ああ。そうです。今まで貢献してくれた二人が。ああ、キャベベ。ここで二人が落ちたか。キャベベ。ベは何だろう。よくわからん。え、キャベジンしかないよ、だってこれキャベジン。グシロンさん、グシロンはなんすかこれ。いや俺はもう分かんなかったら伸ばす棒入れたんだ、とりあえずキャベビー当たるんだろそう、アホ面になっちゃったね。いや残念です。そう、あのさっき、わそっか、これでちゃんと全員等しく間違えたからな。そうだね、たな。逆になんか一つになれたらキャベビーったもんね。もうなんかよりによって出せ間違い方した2人が。